ブルタバ川は、チェコ国内最長の川である。エルベ川の支流、表記揺れでブルタバ川とも、日本ではモルダウ川としても知られる。その川の名前のは、野生の水を意味する古いゲルマン語のウィルトアウィに由来すると考えられている。ボヘミア盆地の水を集め、プラハを通って南から北に流れ、盆地の北部、ムニエルニークでラベ川と合流した後、 エルツ山脈とズデーテン山脈に切れ目を、南から北へ通り、北ドイツ平原に流れ出て、ドレスデン、マグデブルク、ハンブルクなどの都市を潤して北海に抜ける。ブルタバ川は、ボヘミア盆地の南縁の一部にあたる、シュマバ山地の主猟線上に位置し、ドイツ国境にほど近いチェルナーホラ山付近や、ドイツ側のバイエルンの森に発する複数の川を、源流とする。ブルタバ川の流域は、 これら原東部の背後の産業を結んだ両線を分水嶺として南のドナウ川の流域に接している。この分水嶺は北海へ注ぐエルベ川流域と国海へと注ぐドナウ川流域とを分けている。ブルタバ川に建設されたダムのうち最大規模の人工湖であるリップの湖を経てビッシーブロトで大きく流れを北に変えた後チェスキーブジェヨビツェプラハを経て ムニエルニークでラベ川に合流する。プラハでは川幅500メートルほどで、旧市街と城下町を隔てている。川には浅瀬が多く、昔はスラブ人のチェヒ族がそこに移住してきた。大量の荷物を収運を利用し、内陸部のあちこち運んだと想像できる。冬になると、この岸辺に、毎年北の国から白鳥、ユリカモメ、 カモなど五千は近い水鳥が飛来してくる。チェコの作曲家スメタナは、連作公共し、我が祖国の第二局でブルタバ川を題材としている。作曲された19世紀後半は、当地はオーストリア・ハンガリー帝国統治下にあり、ドイツ語が広く使われていたこともあってか、同局は、地名と同様に、チェコ語名のブルタバだけでなく、ドイツ語名のモルダウとしても知られている。 2002年8月、洪水が起こった。AB、ブルタバ川からコトバンク、モルダウ川からコトバンク、ボヘミアボンチからコトバンク、北ドイツ平野からコトバンク、北ドイツ低地からコトバンク、ハット AB、シュマバからコトバンク、チェルナーホラ、山からコトバンク、バイエルンの森周辺の地勢図も参照。ヨーロッパの主な流域も参照。ありがとうございます。